はいどうも、レッツエンジョイ KD チャンネルです。はい、ということで今日の動画は毎月下旬か上旬恒例の2023年8月の東京ディズニーリゾートの混雑予想をやっていきます。2023年8月は、実際7月の混雑予想を見て今回改めて8月の混雑予想を組んでみました。まず2023年8月東京ディズニーランドの混雑予想がこちら。そして2023年8月東京ディズニーシーの混雑予想がこちら。こうさ、8月ってさ、猛暑が続いているから、やっぱり高気温で東京ディズニーランドディズニーシーも空いていたから、8月の混雑予想は今の高気温の暑さも見て混雑予想を組んでみました。8月押さえておくべき注意点は、まず1つ目、猛暑の影響で8月も空いている傾向だと予想しています。2つ目が、8月17日に40周年の新発売のグッズが販売されます。この新しいグッズがディズニーマニアなら必ず欲しいっていうぐらい結構人気なグッズで、おそらく8月17日以降はグッズ目的で来園する方が多いので、8月17日より前がキャラクターグリーティング施設などが空いている傾向だと予想しています。そして3つ目が、お盆前後から少し混雑がスタートしてお盆明けが空いていると予想しています。4つ目が、屋外テーマパークは35度を超える気温、本当に暑さ対策は入園にして来園してください。まず東京ディズニーランドなんですけど、全部ね、ほとんど 3.3、まあ、あと3ぐらいにしています。まあ、これは僕がね、東京ディズニーランドの、まあ、パーク一周とかで見てもらった混雑度ぐらいの、パークの周りの混雑で見てほしいんですけど、おそらく7月が、僕、去年がね、7月下旬ががっつり混んでたのよ。まあ、それが、少人半額とかやっていたから混んでいたのか、今年は半額とかやっていないんだけど、おそらく暑さの関係で来園するゲストが少ないんじゃないのかなと予測しています。で、おそらくこの8月の1日から5日まで、5日ももしかしたら 3.5 ぐらいの可能性があるんですけど、土曜日だったので4にしています。ただ、毎年のこの夏の傾、ただ毎年のこの夏休みの傾向だと、8月上旬からがっつり混んでくるので、7月下旬よりもちょっと混雑度を上げて 3.3、3.3、3.3、3.5 に5日4にしています。で、ここからお盆に入ってくる週なので、混雑度を少し上げて 3.5、3.5、3.5、3.5、3.8。で、11、12からお盆入ってきて、混雑度を4にしています。ただ、その、チケット完売している日でも最近の傾向を見ていると、そこまでなんか冬ほど、待ち時間ががっつり出るほどじゃなくて、おそらく運営側がチケットの枚数を管理していると思うんだよね。もちろんどれぐらいの人数とかで、今もさ、入園者数って予約制になっているから、秋冬よりもおそらくね、入れないぐらいの入園者数にしていると思うから、おそらくね、普段ガチで混んでる5って出しているんだけど、僕黄色い5万人ぐらいの数字にはしているんだけど、おそらく11、12、13、おそらく11、12、13に関しても、この暑さも影響しているので、そこまで入園者を入れないと予想しています。なので、まあ、どの日に行ってもだけど、まあ、長くて美女と野獣が150分までは行く日はもう、夏休みに関してはないんじゃないのかなと思っていて、わ、これで外してたら嫌だな。これでさ、外してたら嫌だよね。まあ、おそらく、どの日？今もなんだけど、おそらく7月の傾向を見ていてもなんだけど、平日と土日しか来れないお客さんが今は夏休みで平日に来れるようになっているから、平日に来ても土曜日に来ても混雑度が結構分散してる感じもあるんだよね。なので、お盆から混むとしても、普段の土日くらいか、普段の土日よりも少ない、11、12、13、14、15、16まで、今年のお盆に関してはそこまでゲストが入らないんじゃないのかなと予測はしています。なので、まあ、どの日に来てもお盆は、まあ、大体4万前後、まあ、美女と野獣が大体100分から120分前後ぐらい、まあ、スプラッシュマウンテンが長かったら80分90分とかで、ここから17日からで、大体お盆が11から16日、大体お盆が11から16日までで、
で、ここからちょっと気温が下がってくれば、もしかしたら人が混雑する可能性もあるんだけど、まあ、大体毎年夏って、夏休み始まって混んで、夏休み始まってすぐは空いて8月上旬混んで、お盆がピークで、そこからちょっとずつ空いてくる傾向ではあるんですけど、気温が下がってくればもしかしたらね、混雑する可能性もあるので、17、18、19、20までは混雑と挙げています。で、ここの21から26までは8月上旬と一緒ぐらいの混雑になると思います。ただ先ほど言ったように8月17日に新しい40周年のモーメンツゴーランド、結構人気なグッズだと思うんですよね。このグッズが販売してから、やっぱりディズニーマニアは来ると思うので、まあ、おそらくミッキーマウスとかミニーマウスとかグリーティング施設は17日以降が混むと思うので、先ほども言ったように、キャラグリがしたい方は1から10日ぐらいが、まあ夏来るんだったらベストだと思います。で、おそらくこの19と26に関しても、夏休み入ってから7月22日、7月の29日もそんなに混んでなかったんですよね。同じくらいの混みじゃないのかなって、19、26も。この猛暑が影響していて、まあ、普段の土曜日よりはちょっと少ないぐらいじゃないのかなと、自分は予測しています。なので土日しか来れない方は、この19、26じゃなくて、20、27の方が、個人的には空いていて穴場だと思います。で、あとはもう28から31に関しては、夏休み終盤になってくるので、40周年やっている東京ディズニーランドでも、一番空いてくる週じゃないのかなと予測しています。で、ここ書いてないけど、9月1日と2日も、今の7月の下旬くらいの混雑度だと予測もしています。まあ、大体夏休みの東京ディズニーランドのアトラクションの目安としては、美女と野獣が100分前後。夜になったら100分前後。で、ベイマックスが70分、80分、スプラッシュが70分、80分。その他の人気のアトラクション、今プライオリティパスが始まったアトラクションたちは、モンスターズインクがまあ大体50から70分。プーさんのハニーハントも50から70分。まあ、ビッグサンダーとかスペースマウンテンは、ビッグサンダーは多分ね、回転率がいいから30分から50分前後。スペースマウンテンがね、ちょっと回転率が悪いんですけど、50分から60分前後。他のプライオリティパスやディズニープレミアアクセス対象ではないアトラクションは5分から20分前後の待ち時間と夏の時期は予測しています。他にも東京ディズニーランドの休止アトラクションは8月全部やってないのがスイスファミリーツリーハウス、バズライトイヤーのアストロブラスター、あとビーバーブラザーズのカヌー探検。他にもホーンテッドマンションが8月10日から9月13日まで乗ることができないのでご注意ください。そして次は東京ディズニーシー。東京ディズニーシーは40周年始まってから、東京ディズニーランドの方がやっぱり40周年やっている関係か空いていたりするので、混雑度を少し下げています。まず8月1日から5日に関しては、先ほど東京ディズニーランドで説明したように、ディズニーシーよりもディズニーランドにゲストが集中する関係で、おそらくね、この猛暑もあるので空いていると予想しています。で、この8月6日から8月10日に関しては、お盆に入ってくるシーズンなので、ここからゲストが増えてくると予想して、ここはね、東京ディズニーランドと混雑の数値は変えていないです。なので、8月の2週目からランドもシーも混雑が始まると予測しています。で、お盆に関しても先ほど東京ディズニーランドと同じ内容なんですけど、おそらく暑さの関係で、販売している枚数はオリエンタルランド側が調整していると思うので、11から16に関してもチケットが×表記になったとしても、そこまでゲストを入れないと予想しています。なので、普段ってここだったら5とか出すんですけど、夏の時期に関しては混雑度4、11日が4、で12日が一番混むと予想して 4.5、で13日ももしかしたら混むかな、4にしとくべきだったかな、4.5 にすべきだったか。ランドもシーもなんだけど、13もしかしたら 4.5 かも。で、14、15、16が混雑の4。で、17日からお盆のピークが終わって、ここもね、一緒ですね、ランドと 3.8、3.5、3.8。そして8月の17日から同じく40周年のモーメンツゴーランドのグッズ販売で、まあ、ディズニーマニアの方たちが17日以降来ると思うので、グリーティング施設のお待ち時間が急激にちょっと上がると思います。
で、おそらくこの21から26に関してもランドの方にゲストが集中すると予想して混雑度下げています。なのでディズニーシーに関しては8月のこの1日から5日か21から31までは、ね、暑さの関係もあるし、ここでね暑さがちょっと収まってくればだけど、暑さが収まらない限りは今年の夏に関しては空いてくるんじゃないのかなと予測しています。正直ね、7月下旬がこんなに空くっていうのは予想してなかったので、8月の下旬もこの19、26、あと9月の2日もなんですけど、そこまで混まないんじゃないのかなと。なのでまあ土日しか来れない人はこの日曜日の20と27、平日だったらもう1日から4か21から31までの平日だったら割と比較的空いて楽しめると思います。ディズニーシーのアトラクションの待ち時間に関しては土日でソアリンがだいたい120分前後、トイストーリーマニアも100分前後かな。他のプレミアクセスのタワーオブテラーやセンターオブジアースが60分前後、インディージョーンズやシーライダー、びしょ濡れバージョンのアクアトピアが60分から70分前後、他の対象ではないアトラクションは5分から30分前後でアトラクションの待ち時間楽しめると思います。他にもディズニーシーのアトラクションの休止施設は8月全部乗れないのがマーメイドラグーンシアターのみ、ジャスミンのフライングカーペットが8月の10日まで、他にもフランダーのフライングフィッシュコースターが8月28日から10月2日まで休止になっているので、ディズニーシーはほとんどアトラクションが8月は動いている状態になっています。はい、ということで以上2023年8月の東京ディズニーランドディズニーシーの混雑予想でした。なので、まあ、まとめると個人的にはお盆前の8月の頭か、もう8月の下旬に関しても、もうこの猛暑なので、やっぱりさ、近場の方でもさ、この暑さの中でショーがやっていないとか、ショーが暑さでキャンセルの可能性もあるし、暑い中回るよりも再来月にはディズニーハロウィンがもう控えてたりするので、おそらく7、8月が空いて9月その分、7、8月我慢してたゲストが多くなるのと、チケットの値上げ前の9月なので、1月はお盆だけが混んで、9月に関してはハロウィン始まったら平日も土日もかなり混雑するんじゃないのかなと自分は感じています。ぜひ今回の混雑予想を見てどの日に行くか、これから夏休み行かれる方の参考になっていたらとても嬉しいです。あと最後、私事なんですけど、動画の概要欄にも貼らせてもらっている通り、8月26日東京渋谷、9月大阪の心斎橋近くのモノトーンで夏のイベント会を実施します。景品ありのクイズ大会や景品ありのビンゴ大会、あとチェキ会もね、無料で1枚取ることもできたり、ファンの方が私と会えて楽しめるイベント会も実施しているので、まだまだ席たくさん余っています。ぜひよかったらたくさんの参加お待ちしております。 KD チャンネルはその他にも Twitter じゃなくて XInstagram、TikTok、他の SNS もやっているので、よかったら他の SNS のフォローもお待ちしております。それではまた動画更新します。最後までご視聴いただきありがとうございました。バイバイ。